はい、台風9号が近づいている襟裳岬、松森さんの昆布小屋から撮影です。風速は20メートル越してますね。すごいですよ。海が真っ白だわ。波がすごいですよ。すごいです。風速20メートル超えです。30メートル近くあるかもしれないですね。はい、台風が近づく襟裳岬、えりも丸の船長の昆布小屋からの撮影です。今日は10日ですかね。4時です。午後4時。えりも丸の船長の昆布小屋から撮影してます。外ちょっと出られない。広くなってきましたね。すごい。海がすごいですね。大荒れですね。から実況でした。はい、晴れてきました。夕方6時です。すごい。すごいです。すごいすごい。すごいです。大荒れでした。昨日よりは泣いてますけども、全然広いことができる状況じゃないですね。